それではご覧いただきましょう。祐徳稲荷神社悠久の舞です。どうぞ。
ゆうとくいなり神社悠久堂舞をご披露いただきました。巫女さんの皆様でした。少しお話を伺いたいと思います。どうぞステージにお越しください。橋本亜希さん、そして筒井あかりさんです。またこちらの横にお越しください。じゃあまずは筒井さんにお話を伺いたいと思います。まあ、久しぶりの開催となりましたけども、どんな気持ちでステージに立たれましたか？そうですね、久しぶりということもあってやっぱり少し緊張はしましたし、きちんとした舞をできたらいいなと思って挑みました。皆さんいかがでしたか？素晴らしいステージでしたよね。この悠久の舞をご披露いただくのはどのくらいぶりですか？4、5年ぶりということは、なかなか見られることができない舞ということですよね。どんな意味合いがあるのか。事前にですね、私が宮司に伺っておりましてね、お話を伺ったところ、国の悠久の平和と発展を祈る舞だということで、やはり今ね、戦争とか、まあ、いろんなところで起きていて、とても悲しい気持ちに、ね、なるところもありますけども、平和を思いながら待っていただいたんです。そうですね。練習はどのくらい重ねてこられたんでしょうか？そうですね、去年ぐらいにまず一番初めに習って、それからなので大体1年ぐらいは経ってはいると思います。1年ぐらい前。そうですね、1年ぐらい前からになります。今日のこの日のためにということで素晴らしいステージを届けていただきました。そしてもう一方、すいません前を失礼いたします。橋本亜希さんですね。密航さんになられてからはどのくらいなんですか？今年が2年目になります。毎日どんな気持ちでこの神社で働いてらっしゃいますか？はい、たくさんの方々の願いが叶うようにと思い頑張って働いております。本当に毎年ですね、300万人ということで多くの方にお越しいただいている神社なんですが、これからまあ2年ということはまだまだまだ歴は浅いですかね、先輩に比べると。はい、そうですね。どんな気持ちでお仕事に従事したいか、そしてどんな巫女さんを目指していきたいなと思いますか？はい、これから神社に来られる方に、悠徳いない神社に来てよかったなと思っていただけるように頑張りたいと思います。本当にね、地元の方にはもちろんのこと、遠方の方にもたくさんの方に参拝ご祈願いただきたいと思います。これからも二人頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、ここまでは悠徳いなり神社、悠徳いなり神社の巫女さんですね、悠久の舞をご披露いただきました。ありがとうございました。さあ、続いて参りましょう。鹿島ほとめき会の皆様にご登場いただきます。ご紹介いたします。鹿島ほとめき会は、寂しくなった鹿島の町を女性の手でにぎわいを取り戻そうと結成された女性集団です。花と酒祭りをはじめ、市内各地